間に合いました。おはようございます。ありがとうございます。おはようございます。よろしくお願いします。ありがとうございます。見てください。はーい。すごいです。ありがとう。松本君、松本君、あげると、そこ入らん。もうちょい後に、後に。あ、着いた。松本君って、はい。結構絞らんとダメって。これ入れようかも。今、お題がつまらんって、こうして食っていくから。ちょっとね。あっち仮止めしとくとかね。そう、溶けやすいよね。こっち倒れ込んだら。お芋さんがポスト得たいじゃん、どうですか。あっち上がってください。外れこったね。ちょっともう一回戻って。あ、で、2くらい入らない。そうそう、こっちも。入るよ。2が入らない。うん。あと、ここに。はい、いいかな。これが入ったら、もうちょっと。以上。あと。もうちょいかな、ちょっと待って。あ、じゃあ、あ、じゃあ違うか。名護はなかった。名護はなんかいいか。いいか、入らない。立ちたい。向こう側はこの柱前がこういうやつがこっちです。ちょっと待てよ、また叩いていく。入ったろ。こっち来た。あ、来た。はい。上から叩こう。ちょっとどいてみる。これ上からスライドして。よかかな。はいよ、よか、上いて。はいよか。お見事。じゃあ、もうちょっと下げる。今よか。あっちが叩かないか。
かい。入ってある。あれだ、別に。危ないタッチ。真ん中だ。どっちかわからない。あ、しまった。こっち巻いて。あっちがダイヤンタだって上がらんって、内山さん向こう行って。上がらんって言った。上がらんって言った。回して。回し。いや、回して。あ、よし、回して。回して。おい、松本君、どっちにかけたっちゃあかんとこ。はい。どっちにかけたっちゃいかんとこ。いけって、こんな感じ。あっちとかじゃない。あるやん。ここにまたってやつですあ、番付が分からなくて。山から入れてこないよ。ああ、なんか、それくらいで入れてもマイクを右下さ、そうはこっちやる。あ、そうやる。なんか、状況に行った。どの位置はたまらん。いや、なんか場所がごめんなさい。番付が分からない。どこだろう。真ん中。はいはい、横下ろしてよか。下ろしてよか。下ろして。まだ、カメラ。下は食べるっていうか。下。ごめん、邪魔させたとって。うん。はい。あ、ごめん。ごめんなさい。例えば。はい。湯田山さん、はい。こんな感じだろ。よく中入れてきて、大体ここがいいかなと思ったわ。ああまあいいか。なんかなんと。部下入れてはい。ナイスバイ。はい。ごめんって、それまた戻ってきて。ああ上がる上がる
の3に行ってこのさんね。この3いいや。この3まだだいぶこっちよ展開はいで親縮めはいストップ出てんのかいいよ、こっち。こっちをかこのまますがよし、こっちちょうだい。かちょっと待ってよ。真ん中から。ちょっと待ってよ。はいはいもうちょいすらはいストップストップちょっと叩いてるやん。あと2があるね。あと2があるね。そこでごめんなさい。そこは上がらない。これかな。はい上げて一番こっちまで行っていっと松本君ら。スカバ上られる君ら上てよ。他も手で行こういかんって切らんもん下ろしてよか手で行こう手で行こうそう切らんさあこっちはろそう。はいオッケーオッケーいけた。はい手現場まで行くよはいそっちはせーのはいよこっちははいこっちは今からどけ。どっちかないや。僕はプロムさんなんてプロムさんここにあるいや。はいチェはいチェはいちょっと当てしてく入り地区いや。はいはいいやオッケー展開はい安の方。ずっと向こう行った。どうからだろうはいストップちょっと待ってまだ展開縮めごめん縮め縮め
はい、カット。こちら。はい、オッケーオッケー。はい。はい、もしもし。はい。横にずらかす。横にずらかす。ずら。横横ところが違うとこへと。ちょっと一回置こう。よか置く。帯がちょうどよかとこおるもん。下ろして。分かった待って。保存頼むの。腕よかった。よかよか。こっちにこっちにだろ。はい。おーの。はい。ちょっと待って。俺もうそれをやめる。今の話するの。わかんないですよ。よかよ。よかよ。はい。あ、横なんだ。ここだけ。めっちゃ。顔めっちゃ。はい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 。
ストップストップ安野入った？まだもうちょい。もうちょい俺のさんじゃんや。うん。うん、ちょっといっぺん抜こちょっと待って。いや抜かねえ。う。いや、大体当てようたんや。あ、すいません。多分。小口から叩くと？あああ、ならええば。そうだろうん。ほら。まあ、じゃあ2部。はい。あ、来た来た来た。ほら、後で塗ったがええば。あ、ポコポコしようけ。塗ったがええ。まだ下から下げとって。はいはい、よか。はい、次渡して。はい、次渡して。はい、ください。うまいだろうが。いいか下ろして。はい、ストップ。手巻いて。はいはい。ストップ、ストップ。あ、どうした？回したかった。あ、回したいと。はい、つら。はい、で、ロードこっちで。
はい、ストップ。違う。反対。あ、反対。もう最後。ちょ待て。じゃあ、足はある。あ、じゃあ、はい。はい。はい、ストップ。いくよ。いくよ、こう。よ。こっち。そうですね。うわ、かっこいい。いいよ。さっきも、こういう家ない。そう、さっきも書いてある。ですね今こんな家建てないよ。ええ建てないよ。ほんと。うわ、かっこいいね。かっこいい。よかったでしょ、見て。会長かっこいい。いやー、来てよかった。実はね、朝まで収録して、編集してて寝てたんですけど、茜様に叩きをございまして、いや、無理だな。あんたこれ見ないと一生後悔するよって、撮らないとって。そりゃそうですよね。これはね、なんかもう組み立て始めた時に、うん、やっぱこれ分かったって寝かせてちゃダメだなと思って、これ一回しか見れないから本当だね。絶対見るべきシーンですね。はい、ありがとうございます。三島社長、野田棟梁、三島会長、そして三島建設の職人さんたちです。総出で来てくれています。ま
なんという美しい美しいなんという雄姿。本当本当ですね。ね。うん。みんなで。どこの舞台ですか？これが屋根ぐらいだ。これがいや、これがパルキ。違う。はい、これですね。おあかねさん、さすがセルフイノベーションやってるから専門用語が飛び交ってますね、会長と。屋根の舞台ですね。うん。素晴らしいですね。本当に言葉になりません。かっこよすぎます。もうそれしか言えないですね。そうですね。いやいやこれクラウドファンディングやってなかったら本当にこれやろうってならなかったし、でここに来たことでこの親族一族にいる三島建設さんとも出会わなかったし、なんかもうミラクルですよね。ね、本当に。めちゃくちゃ嬉しいです。これがここに立つことが。さっき会長もね、なんか、本当は自分の、買った土地があって、山際なんですけど、そこに本当はこれを遊び小屋みたいに建てようと思って、この部材を取ってたみたいなんですけど、そこに建てるよか、ここに建ててよかったってつぶやいてらっしゃって、いいね。そんなこと言っていただけるなんて、まあ、私も嬉しいです。ね、お答えしましたけど。いやー、最高だわ。いや、もうぜひここで会長に遊んでいただいて、ね、会長の遊び小屋としても使ってもいただいてですね。そうですね。もうここイベントとかやるんで、なんかたんびにこれ俺が建てたんだって自慢してくださいって言ってきました。ですね。本当ですね。はすごい。い。見てもらえますよね。ね。
らしい立ち上がりましたね。この雄姿、素晴らしい、美しい。いやチーム三島建設ありがとうございます。ありがとうございます。投げたのか